チャンピオンがルールを決める。 Do you understand? そして本日のアイドル試練のルールはこちら。クラッシュのボン、骨を折る。先ほど私がここでアップしてる時にな、一部のファンが言うんです。最近めっちゃ茶番多いですよね。知らんわだからクラッシュだと骨を折ってやりますよ。おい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 、骨を折るぞ。骨を折った者が本日の勝者です。よろしいですか。君たちに素晴らしいことを言った。あれはコースおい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 、もっともっとけ。骨が折ったらうざいよな。